的場幸志と安田雅史 with 小林誠也のはじめの散歩。皆さんこんばんは、安田雅史です。皆さんこんばんは、プラスボックス新人俳優の的場幸志です。今回もはじめの2府のもう一人のメインパーソナリティ小林誠也さんはお休みということで、前回に引き続きスペシャルアシスタントとして、はい、プラスボックス新人俳優の的場幸志にお手伝いをお願いしております。はい、で幸志くん、ちょっとは慣れましたか？まだまだ緊張しておりますが、少しでも安田さんの足を引っ張らないように頑張っていきたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい、ということで、はい、まあ、足を引っ張ることはないと思いますが、いやいや引っ張りまくり、いや大丈夫だよ早速ですが、幸志くん、先月2月の14日はバレンタインデーでしたが、はい、そうですね、まあ、今年のバレンタインはハッピーバレンタインでしたか、それとも幸志くんの人生最大の、まあ、メモリアルバレンタインエピソードについてちょっと聞かせてください。僕の小学校4年生の時に、うん、僕初めて本命チョコレートをもらったんですよ。でその頃ってやっぱりこう浮き立つじゃないですか、まあね、小学校の頃っていうのは。そうね、小学校やっぱりこうもらえないのかな、もらえないのかなって思ってた、こう1年生から3年生の部分があって、やっと4年生でもらえるっていうこと。確かそのシチュエーションを言わせていただきますと、うん、はい、その神社で遊んでいて、はい、神社で遊んでいて、一通り遊んだ後にある一人の女の子がこう来て、ふんってこうなんかこう差し出すわけですよ、僕に僕に差し出してきて、僕は何か分かってるんですよ、その日がバレンタインだって分かって、で何これってこう反応するわけです。でも彼女がこう言わずにこうパッと去っていく、その時のこうウキウキしてる感情は今でも覚えてますね。コウシ君意外と攻めるんだね。そうですね、僕こう初めてっていうすごい覚えてるんですよ、鮮明に。なるほど、すごいね。そうなんですよ。それはもう欲しかった子からっていうこと？そうですね、今考えると。ああ、なるほど。じゃあまあ確かにね、そうだよね、だって覚えてるぐらい嬉しいんだもんね。そうですよ、そうですよね。まあ本命はね、もらえれば本当に俺も嬉しかったな。そうなんですよ最近というか中学校高校の時って、高校の時から結構義理チョコとか友チョコが入れ出したのかなって思って、で最近になるともうあんまりチョコレート、本命チョコレートって渡す人はあまり多くないのかなっていうイメージがあって、そう考える今だからこそ、その要は本命チョコレートってもらえるってことはやっぱり、やっぱ全然変わりますね。もらえたという、もらえたという事実だけでも全然もう あるだけまだマシだと思う、はい、ということで幸志くんのバレンタインエピソードはこんな、もう結構ウキウキしたウキウキしてますということでじゃあそれでは、まあ、改めまして、この番組はじめの散歩パーソナリティを務めさせていただきます、僕安田雅史の自己紹介をさせていただきますと、はい、1996年栃木県生まれで、高校までは野球一筋で頑張ってまいりましたが、現在はドラマや映画のエキストラや、たまにお役をいただいて短編映画などにも出演させていただいております。将来は俳優として、できれば自分が青春をかけて取り組んできた野球をテーマにした作品に出演したいと思っておりますとともに、皆さんの記憶に残るシーンに一作品でも多く出演していきたいと思っております。前回の自己紹介と全く同じで恐縮いたしますが、山形県酒田市出身の新人俳優的場幸志です。現在21歳で昭和音楽大学でミュージカルを勉強中です。これから人に誇れるぐらいたくさんの現場経験を積みながら、スタッフさん、そして監督さん、周りの人と僕の存在を覚えていただき、いつか的場幸志にこの役を任せたいという信頼を勝ち得るようになっていきたいと考えています。どうかよろしくお願いいたします。今回もこんな2人で番組進めてまいりたいと思いますので、どうかラジオを聴きの皆さん、はい、どうぞよろしくお願いしたいと思います。それでは最初のコーナーは、直前緊急企画、はい、春の選抜が始まるってよのコーナー。このコーナーは緊急企画ということで、まあ、野球小僧の私安田雅史が3月23日から始まる、はい、まあ、第91回選抜高校野球大会についてちょっとお話しさせていただきたいと思います、はい、まずこの選抜高校野球の歴史ですが、リサーチによりますと、はい、
日本高等学校野球連盟、はい、毎日新聞社が主催する、はい、まあ、高校野球の選抜大会のことで、はい、まあ、1924年全国選抜中等学校野球大会として、はい、名古屋の矢事球場で8校が参加し、はい、第1回大会が開催されました、はい、1948年の、まあ、学生改革により、はい、高校野球の大会となりました、はい、まあ、第二次世界大戦のため中止となった1941年から46年を除き、はい、1925年の第2回大会以降阪神甲子園球場で大会が開かれております、はい、まあ、大会 前年の、はい、まあ、春季大会のそうですね、はい、成績を参考に、まあ、各都道府県の高等学校野球連盟が甲府、はい、品位、技能ともに、優秀と認めた高校を推薦、さらに選考委員会の審査を経て出場校が決定します、はい、まあ、大会期及び優勝期の色は紫紺、はい、5年に一度、まあ、下一桁が0と5の回のは記念大会として、実施されています、はい、まあ、昨年2018年の選抜大会は、まあ、第90回記念大会ということで出場校数が例年より4校増えて36校でしたが、今年2019年の第91回大会は例年通りに戻って32校で行われます、はい、関東東京地区からは神奈川県の桐蔭学院16年ぶり6回目、はい、そして埼玉県春日部巨栄高校22年ぶり3回目、はい、そして山梨県の山梨学院ですね、はい、5年ぶり3回目、そして千葉県習志野高校10年ぶり4回目です、はい、そして神奈川県の横浜高校5年ぶり16回目です、はい、そして東京都の国士舘高校が10年ぶり9回目だそうです、はい、そして21世紀枠で出場するのは茨城県の石岡第一高校、石岡一高校ですね、はい、失礼しました。そして徳島県の富岡西高校、はい、そして熊本県の熊本西高校の、3校です。ちなみに史上初となる選抜3連覇と 3期連続優勝がかかっていた大阪府の大阪桐蔭は落選してしまいました、はい、そして今年の選抜の、開会式の入場行進曲にシンガーソングライターの、牧原紀之さんが作詞作曲した世界に一つだけの花と、はい、どんな時もに決まっています、はい、行進曲は主に、前年に幅広く社会に親しまれスポーツにふさわしく明るいものが選ばれますが、まあ、今回は平成時代を象徴する曲という観点で選出されました、はい、単独ではどんな時もは第64回大会、はい、1992年ですね、はい、そして世界に一つだけの花は第76回大会2004年ですね、はい、で行進曲として使われております、はい、まあ、ぜひ皆さんも一度春の選抜大会期間中に甲子園に行ってみかれてはいかがでしょうか、はい、ということで選抜高校なんですけど、はい、見たことはありますよね。その選抜、そうですね、テレビで見たことあるんですけど実際その場に行ったことはない。甲子園はないです。あ、はい、まあね、そう遠いもんね。そうですね。僕は、去年の夏、はい、選抜はないんだけれども夏に甲子園をその、はい、行って、やっぱその僕こう、まあ、自己紹介でも言ってるけど、はい、高校野球やってたから、そうです、やっぱり甲子園に入るとああって、なんかその熱気じゃないけど、それにすごい圧倒されて、あ、俺もあそこに青春を費やしたななんて思いながら。青春感じるんですか？感じる感じる。あとそのなんだろうな、やっぱ俺、僕が行った時は夏だったから、うん、はい、まあ、3年生にとっては最後の大会なわけじゃん、はい、もう負ければその高校野球が終わるってことだから、はい、で負けちゃうとその泣いてきちゃう、ね、
人もいて、それを見ちゃうとあーって、そうこっちも涙ぐんじゃって、うん、うわーって感動しちゃうんだよね。そうあのテレビでよくやってる特集みたいな、うん、ああいうのを見ると僕もちょっとテレビの前でこう泣いちゃうみたいなのありますよね。やっぱそういう力あるよね、スポーツっていうのは。特に高校生のこう青春っていうこの、そうだね、多分大人もすごい惹かれる部分なんだろうなっていうのはありますよね。はい、まあ、ちなみになんだけれども、はい、まあ、事務所の先輩、はい、佐々木千明さんは、はい、まあ、春の選抜の開会式と夏の甲子園の決勝は毎年行かれているんですよね、はい。まあ、これはまあなんでかというと、はい、まあ、高校球児のまあカレンダー通りっていう感じなんですけれども、はい、まあ、それは開会式の前日からまあ練習試合が解禁されるわけですね。そっからってことですか。そうです、春の選抜の開会式前日から練習試合が解禁され、はい、まあ、夏はまあ3年生最後の試合を見届けるということで、まあ、その高校野球の1年だよね。そうですね、間の シーズンをまあ先輩の千秋さんはその最初と最後をいいとこ取りをしてる。いいとこ取り、ツールっていうか、もう本当にすごいよね。好き、本当に好きじゃないと いかないと思うから、もう本当にそれはすごいなって。ぴったりその場所に行くんですね。 その時間に すごいよね。すごいですね。もう俺も高校野球やってたからそれぐらいね、まあ、してもいいかもしれないんだけどね。そこまではやらないんですか。ね、なかなか時間が取れないな。そう、夏は行けたんだけどね、今年も。あ、去年か、去年も夏は行こうと思って行ったんだけど、春はなかなかねっていう。それ決勝とかはやっぱり人が多くなっちゃうんですかね。いやでも甲子園っていうともう決勝問わず多い。そうなんですね、やっぱり3回戦ぐらいからもう全然人が多いんですよ。そうなんですね、いいみたいな感じで。本当にやっぱりいいね、そういうのは。確かにそうですね。まあ、ちなみにだけど、はい、同期のプロ野球選手なんですけど、はい、まあ、僕は同い年で、はい、今、オリックスバッファローズで、はい、の、田島選手、田島投手ですね、はい、がいるんだけれども、はい、甲子君の同級生は、同級生、僕が、うん、調べたところによると、あの楽天で今あのオコエルイ選手でしたり、2015年にドラフト1位で入られたオコエルイ選手でしたり、またその中日に2015年ドラフト1位で入られた小笠原慎之介選手などがいらっしゃいましたね。あ、なるほど、はい、すごい。逆にその自分の出身地の代表のプロ野球選手とかは、はい、僕はあの山形県出身なんですけれども、はい、その山形県の出身の選手を調べたところ、はい、と青木、そうですね、吉住春人選手、ソフトバンクの方は鶴岡東高校っていう山形県の出身です、はい。あ、なるほどね、はい。まあ、いろんな都道府県にもいるけれども、まあね、ぜひ、まあ、甲子園行ける時があったら、そうですね、行ってみたいです ね本当に、はい、そうだね。じゃあ一緒にとは分かんないけど、まあ、行けたら行こうね、はい、ということで的場講師に10個聞いてみたプライベート編のコーナー。改めまして、はじめの散歩、今回の担当は新人俳優の的場講師と安田雅史でお送りしております。さて、ここからは前回も実施させていただきました的場講師に10個聞いてみた、まあ、今回はプライベート編ということで、まあ、今から私安田雅史が出す10個の質問に答えていただき、はい、まあ、僕の独断で気になった回答をいくつか掘り下げていこうというコーナーです。はい、じゃあそれでは参ります。はい、それじゃあまず1つ目、朝ごはんはご飯派である。イエス。休みの日は家でゴロゴロしている。ノー。初恋は小学生の時である。イエス。初めてのデートは今でもしっかり覚えている。イエス。理想の結婚像はしっかりと描いている。ノー。日々の生活の中でルーティーンがある。イエス。縁起を担ぐ方である。イエス。得意料理はカレーである。ノー。あまりお金に執着しない人である。ノー。いつかは故郷山形に住もうと思っている。ノー。はい、ということで10個聞いてきましたけれども、はい、じゃあまず、まあ、とりあえず1つ目の
はい、朝ごはんはご飯派であるというのがイエスということで、はいはい、僕は基本朝ごはんは食べないっていうのはあるんですけれども、基本食べないの、基本食べないんですけれども、朝ごはん食べる日はあるんですよ、うん、っていうのも納豆ご飯を食べた日っていうのは一日元気が出るっていうのは分かってて僕の中で納豆ご飯だと要は2パックです、2パックっていうのも決まっていて、2パックとご飯を食べると一日元気に過ごせるっていうのをやってるんですよ。すごいね、2パックっていうのもまた量多くない、納豆の。むしろ僕納豆だけでも食べていたいくらいの納豆好きなので。そうなんだ、はい、すごいね。そうですよ、そうですよね、食べる日だったらもう1日に3個ずつじゃないですか毎回、うんうん、あれが2つぐらい、合計6個ぐらいは食べる時は食べますね。すごいな、はい、逆にどういう時にじゃあその朝食べようって思う。時間がある時です。余裕がある時ね。そうです。なるほどなるほど。僕は私も眠っちゃって、眠気がもう襲ってきちゃってっていうことが多いので。確かにね、食べないですね。確かに眠いとね、はい、食べれないからね、はい、ということで、じゃあ次は、はい、じゃあ2番、休みの日は家でゴロゴロしているのということで、はい、結構、はい、僕はできるだけ休みの日は何か予定を入れるようにしてまして、その例えば仕事がありましたら仕事をやりたいですし、そのもしなくてフリーの時間はその学校で、今僕はそのミュージカルコースに、うん、在学しているので、うん、歌ダンス演技、まあ、勉強するものはもう山ほどあるので、その自主練の時間に使ったりしていますね。練習の時間をしてますね。いやすごいな。じゃあなんかすっげえもう疲れた眠いっていう時もぐらいゴロゴロするとしたら、はい、それもない。もう夜じゃないですか。ああ、なるほどね。もうそれでそこで回復するみたいな感じ、はい。回復する。なるほど。もう一日の予定っていうのも作っちゃうので、ああ、休みの日はきっちりしてるんだね、コウシ君は。何時に起きようっていうのは。ああ、それはいいことかもしれない、ね。そうですね。そこは俺も見習わないといけないかもしれないな。じゃあ次、はい、じゃあ6番の日々の生活の中でルーティーンがある、はい、イエスということで、これはどういったルーティーン。これはすごい抽象的なのかもしれないんですけれども、うん、僕一日の終わり、うん、もう寝る前に、うん、こう感謝する、感謝をするなんて言うんですか、こう一日の終わりにその日あった出来事がたとえ良くても悪くてもその日々に感謝する時間を若干取ってるんですよ僕の中で。感謝か反省とかそういうとは別に、なんか反省はもう振り返りとかじゃなくて、そう一日の振り返りとは別に、はい、じゃあ今日はもうありがとうございましたっていうのを作ってるんですよ。いい子だな。そうするとそうすると結構次の日に残りにくいというか、ああそう引きずらないじゃないですか。引きずらないでさせていただいて、ね、そうですね。あすごいな、コシ君ちょっと変わってる。いやかまあまあ俺は俺はやってはないけど、ね、でもそれはいいことだと、いいルーティーンだと思うから続けていってください。じゃあ7番、はい、縁起を担ぐことがあるということで、イエスで。そうですね。どういった縁起担ぐ？縁起を担ぐって兆候が良い悪いを判断するってことじゃないですか。物事が、うん、例えばなんだ、僕の場合ですけど、例えば横断歩道を渡ってて、うん、そのずっと青でずっと行けるっていう時たまにあるじゃないですか、うん、そういう時はなんかこうそれが続くんだろうなって、今日はそういう一日なんだろうなって思うので、何でもこうチャレンジしていこうっていう気分になるんですよ。逆にゾロ目ってあるじゃないですか、うん、あるある。ゾロ目を見た時はなんか注意しないといけないのかなっていう。あそうなの。ゾロ目僕の数字によるんですけど、777とかだったらもう挑戦ですよ。もうこれはもう今日はラッキーだよみたいな。そうです。もうそれはもう完璧に挑戦なんですけど、もう自分が今日どういう日なのかっていうのをそれ、その可視化じゃないけど、その分かりやすくするために。あなるほどね、そういうことか。すごい分かりやすいですよ、やってみると。それはいいかもしれないね。まあ確かに俺もなんかそんなしょっちゅうはないかもしれないけど、うんはい、なんか
そのさっき言った横断歩道でもそうだけど、はい、なんかストレートでバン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 行けると、はい、なんか今日はなんかうまくいくんじゃないんかなって、ね、確かにそれはあるからね、まあ、それでねその自分のモチベーションを上げられるかもしれないからね、うん、はい、結構そういう日の方がうまくいくことが僕にとっては今までの経験の中で多いので、うん、その成功談というかそういうのがあるからこそ僕は今も続けてるっていうのがありますね。じゃあそれもね、はい、さっきのあの感謝をするっていうのも一つ で、 そうです、ね、まあそれも似たようなものかもしれない、まあ、かもしれないけどね、はい、でもそれも続けていってほしいかなと思います、はい、ということで皆さんいかがだったでしょうか、はい、前回のお仕事編と合わせて YouTube にアップしていただくこの番組の再編集映像配信版をまあご覧いただければ的場講師くんのいろいろな面がわかるんではないでしょうか、はい、以上的場講師に10個聞いてみたお仕事編でした。皆さんもうエンディングの時間になってまいりました。今回の放送皆さんいかがだったでしょうか。ということで、まあ、講師くん、はい、とりあえずなんか前回の放送で訂正があるって聞いたんだけど、はい、あ、そうなんです。あの前回僕宇梶隆さんの、うん、某 CM に関係させていただいた時に、うん、話したね、スタッドインに参加したって言ってしまったんですけれども、正しくはスタンドインでした。あ、なるほど、すいません、勘違いしてずっと言ってたね。申し訳ございません。訂正でございます。はい、ということで、はい、でも一日楽しかったです。あ、今回も良かった、はい、1回目より比べると、あ、前回よりはものすごく良かったと、まあ、確かに良、ね、かったなと思います。質問もねプライベートな質問ばっかりだったからね、はい、話しやすかったっていうのもあった。あ、それはありがたかったですね。はい、はい、じゃあということで、まあ、皆さんのお便りお願いしております、まあ、メールアドレスは info@plus-vox.com info@plus-vox.com です。はじめの2分までお待ちしております。しております。それでははじめの散歩、次回も同じ時間にお耳にかかりたいと思います。今回の番組のパーソナリティは僕安田雅史とプラスボックス新人俳優の的場講師でした。皆さん最後までお聞きいただき本当にありがとうございました。